ということで、こんばんは、山城と申します。大人かっこよく見えます。これはこれは、ほら、別にそこで上使ってる、清水工場の駅前ですけどね。まあ、また、今日こういうのね、京都までやってきますよ、と。でもね、もうね、もうね、大胆にこんなやつと思いますし、多分、すごくかっこいいとした動画になるのは間違いないだろう、いうことでございます。何をやってこうかというとですね、ほのおかみだ、これ、ほのおかみさん。この度ね、ちょうど今これね、やってるのが12月の9日なんですよね。そう。ゴールライブとね、京都がコラボレーションで、かっこいいになるよ、ということで。ああ。そうそう。はい、フォローから打ってるね。それでね、当初はね、ちょっと来れないかなと思ってたっていうのは、今日予定が入っとったんでね、ちょっと来るのは無理かなと思ったんですけど、ちょっと予定が急遽変わったんで、あ、じゃあワンチャン来れるなということで、じゃあ行くかということで。すいません、100円?あ、駐輪場か。ああ。おぉ。で、どうしようかな。別に乗っちゃっていいのか。あ。で、ここから乗ったらいいか。でね、どうしようかな。軽く状況説明だけしとくか。ね、ということでね、まあ、ホローカルでやってきたわけですけどね、まあ、最初に、ね、まあ、ホローカルを知ってね、とか何やっていう人はね、概要欄にね、内容、貼っ付けときますんで、それをちょっと見てほしいなってところなんですけど、いい、なんか入っていくか。言い訳をね、最初にさせてほしいんだ。で、内容をね、知ってる人だったらね、まず最初にね、ヒント来るだろう。ごめん、なんで、清水工場にいるんだと。そうですね、今回のやつって、JR 東海となんかこれは協賛しとって、東海の新幹線でね、ぜひ京都に行こうという感じのね、イベントなんでございますよ。ですからね、三重交通と京阪電車が、ね、来てるのはね、完全に間違い、はなはなしいじゃないかと、いうツッコミが入りそうなんですけどね、いやー、これはね、どうやってするかみたいなやつをね、横山速報でね、あげてたと思うんですけど、さすがにね、四日市からだとね、あまりにもね、こっちの方がね、都合が良すぎるということでございますね。ってのは、料金、時間はね、こっちの方だと2時間だったかな。で、新幹線だと名古屋、京都間が34分とかで着くのかな。40分切るぐらいで、着いちゃうと。いうことなんですけど、終わりだったのか。さて、無事にね、チャージも済みましたしね。なんだったっけ、錦市場じゃなくて、で、こっからそう。今回のやつでね、まあ、イベントだから、まあ、いろいろと回ってくるわけなんですけど、そう。時間がね、新幹線だと50分切る。34分ぐらい、文字で言うとか。で、とりあえず、まずは、下鴨神社かな。そうか。出町柳は行ってまえばいいんか。よし。ちょっとで、もう、タッチで行っちゃいましょう。よっしゃ。
電話違います。そう、何せね、冬の京都なんでね、人が多いしですからね。よいしょ。あ、なかなか話しながら説明を入れるタイミングはないけど、電話切らなきゃいけないか。端っこで取ろう。アイアンウォーターあるよ。さあ。